イロワケイルカの長寿のお祝いです。仙台海の森水族館でただ一頭飼育されているセイラは国内で最高齢の30歳です。水槽の中をスイスイ泳ぐ白黒模様のイルカ、イロワケイルカのメス、セイラです。チリ南部の冷たい海に生息するイルカですが、セイラは日本生まれの日本育ち。1991年にマリンピア松島水族館で生まれ、今年4月に30歳を迎えました。国内で飼育されている6頭の中で最高齢です。すごく元気ですね、高齢だけど。ずっと動いてますね。さらに長生きをしてほしいですね。今日は敬老の日に合わせて、飼育員が手作りした氷のケーキで長寿を祝いました。好物のアジやオキアミでデコレーションされています。セイラは少し臆病で慎重な性格だということで、溶け出した小魚をゆっくりと少しずつ食べて、1時間ほどかけてケーキを平らげました。どの魚使ったら喜んでくれるか考えて作ったので、たくさん食べてくれて嬉しかったです。これからもマイペースに元気に病気もせずに伸び伸びと育ってもらえたらと思います。